여러분、안녕하세요。韓国語講師のりゅうです。今回は初級の方でもしっかりマスターできる韓国語の否定形、an、もの発音練習動画をお届けします。韓国語で何々しない、何々できないと言いたいとき、動詞の前にanやもをつけるというのはご存知ですよね。行きませんはanがよ、行けませんは못がよです。kadaを오다に変えると来ません、来れませんという意味になりますが、こちらは안 와요、못 와요と読みます。食べるの먹다の場合ですと안 먹어요、못 먹어요と読みます。文字では意味がわかるのに、いざ口に出すと発音これで合ってると戸惑うことありませんか？実はもは後に続く文字によって発音が5パターンも変わるんです。私自身ももの発音には本当に苦戦しました。自分でもうまく言えないですし、相手の言葉も聞き取れない、そんな時期が随分長い間ありました。そこで今回の動画では、まずもの発音ルールを一緒に確認した後、よく使う韓国語の基本動詞40個にanとも、さらに時制活用も付け加え、一緒に発音練習していきます。耳で聞いて声に出して繰り返し練習することで、自然と正しい発音と否定形が自分のものになるはずです。ぜひ最後までご覧いただき、この機会に韓国語の否定形anともがスラスラ言えるよう一緒に練習していきましょう。こちらのチャンネルでは韓国語を基礎から学びたい方々に向けて役立つ情報を配信しています。楽しみながら韓国語をマスターする方法をお届けしていきますので、よければチャンネル登録をお願いします。また初心者のためのオンラインスクールについてもご紹介しております。ゼロから韓国語を習ってみたい方や韓国語に興味のある方はぜひチェックしてみてください。期間限定で無料の個別相談会も行っておりますので、うまく活用してみてください。本日の目次はこちらです。1、もの発音5つのパターン。2、基本動詞40個プラス否定時制活用練習動画。このような流れで進めていきます。では1つ目、もの発音5つのパターンをマスターから始めましょう。先ほどお話しした通り、このも後に続く動詞の初頭音によって5つもの発音パターンに変化します。韓国語の発音ルールを全て分かっていたら読めるとはいえ、初級者レベルで全てを迷わず読めるには結構ハードルの高い発音課題だと思います。では1つずつ見ていきましょう。1つ目は脳音化で、もの後にきよ、ティグ、ピュ、しよ、ちゆが続く場合です。ものパッチンしよはティグと同じ発音ですので、一旦置き換わり、その後に続く子音は先ほどの子音の脳音の発音になります。例を見てみましょう。いけない、もっかだ、持てない、もっとるだ、見れない、もっぽだ、買えない、もっさだ、寝れない、もっちゃだとそれぞれ読みます。アンガーヨは2音節目が濁音がになりますが、もっかよは濁音にならずノ音かとして発音されます。2つ目は激音化です。もの後にヒュが続く場合、こちらもパッチンしよはまずティグに置き換わり、そのティグとヒュが合わさって今度は激音テュに変化します。代表的な例はできないを意味する못하다です。운전 못해요、말 못해요など肌のつく動詞に못が入ると発音はすべてこうなります。3つ目は微音化です。今度はもの後にニウンの子音が続く場合です。パッチンしよはまずティグの音に、その後に続くニウンやミウンの影響を受けてモンに変化します。例としては先ほどの食べられないを意味するモンモッタや飲めないモンマシだ、遊べないモンノルだ、こういった単語があります。4つ目はティグの連音化です。モンの後ろに母音が続く場合、
同じくシオは T 群の音になり、その T 群の音が連音化して発音されるパターンです。もおだと書いてもどだ、これない。もあらどったと書いてもだらどった、聞き取れないという意味になります。5つ目ですが、母音の中でもいが続く動詞の場合は2通りの発音で読みます。読めないもいったは先ほどの連音パターンのようにもりったと発音する場合と、2音が挿入されもんにったと発音される場合があります。もんにったの方がより一般的なんですが、読み方が2つあるなんて言われると混乱してしまいますよね。でも大丈夫です。細かいルールを一つ一つ考えるとつい混乱しがちですが、よく使う動詞と一緒に声に出して何度も繰り返せば自然とまとまった音として身についていきます。否定形は韓国語の初級のうちにしっかりマスターしておきたいとても大切な基礎文法。この後に続く練習パートではアンとモの使い分けはもちろん、時制の変化や正しい発音も一緒にトレーニングしていきます。ぜひ最後まで取り組んで否定表現を見てわかるだけでなく、聞けて話せる力にしていきましょう。그럼 시작할게요。基本動詞40単語、否定形の時制活用です。もの後ろにきよ、ティグ、ピュ、しお、ちゆが来た場合は脳音化されます。かだ、行く。안 가요, 못 가요. 안 갔어요, 못 갔어요. 안 갈 거예요, 못 갈 거예요. 기다리다, 待つ. 안 기다려요, 못 기다려요. 안 기다렸어요, 못 기다렸어요. 안 기다릴 거예요, 못 기다릴 거예요. 다니다, 가요. 안 다녀요, 못 다녀요. 안 다녔어요, 못 다녔어요. 안 다닐 거예요, 못 다닐 거예요. 돌아가다, 帰る. 안 돌아가요, 못 돌아가요. 안 돌아갔어요, 못 돌아갔어요. 안 돌아갈 거예요, 못 돌아갈 거예요. 듣다, 聞く. 안 들어요, 못 들어요. 안 들었어요, 못 들었어요. 안 들을 거예요, 못 들을 거예요. 받다, もらう. 안 받아요, 못 받아요. 안 받았어요, 못 받았어요. 안 받을 거예요, 못 받을 거예요. 보다, 見る. 안 봐요, 못 봐요. 안 봤어요, 못 봤어요. 안 볼 거예요, 못 볼 거예요. 버리다, 捨てる. 안 버려요, 못 버려요. 안 버렸어요, 못 버렸어요. 안 버릴 거예요, 못 버릴 거예요. 사다, 買う. 안 사요, 못 사요. 안 샀어요, 못 샀어요. 안 살 거예요, 못 살 거예요. シオにはもともと濁音の発音がありませんので、他の子音と比べると違いが少し分かりにくいかもしれません。살다、住む、生きる。안 살아요, 못 살아요. 안 살았어요, 못 살았어요. 안 살 거예요, 못 살 거예요. 쉬다, 休む. 안 쉬어요, 못 쉬어요. 안 쉬었어요, 못 쉬었어요. 안 쉴 거예요, 못 쉴 거예요.
자다, 寝る. 앉아요, 못 자요. 앉았어요, 못 잤어요. 안 잘 거예요, 못 잘 거예요. 주다, 渡す, あげる. 안 주어요, 못 주어요. 안 주었어요, 못 주었어요. 안 줄 거예요, 못 줄 거예요. 못の後ろにニウン、ミウンの子音が来た場合は、もんと発音されます。長だ、出て行く。안 나가요, 못 나가요. 안 나갔어요, 못 나갔어요. 안 나갈 거예요, 못 나갈 거예요. 내리다, 降りる. 안 내려요, 못 내려요. 안 내렸어요, 못 내렸어요. 안 내릴 거예요, 못 내릴 거예요. 놀다, 遊ぶ. 안 놀아요, 못 놀아요. 안 놀았어요, 못 놀았어요. 안 놀 거예요, 못 놀 거예요. 마시다, 飲む. 안 마셔요, 못 마셔요. 안 마셨어요, 못 마셨어요. 안 마실 거예요, 못 마실 거예요. 만나다, 会う. 안 만나요, 못 만나요. 안 만났어요, 못 만났어요. 안 만날 거예요, 못 만날 거예요. 만들다, 作る. 안 만들어요, 못 만들어요. 안 만들었어요, 못 만들었어요. 안 만들 거예요, 못 만들 거예요. 먹다, 食べる. 안 먹어요, 못 먹어요. 안 먹었어요, 못 먹었어요. 안 먹을 거예요, 못 먹을 거예요. 못の後ろに比喩が来ると、ていう激音化が生じます。肌、する. 안 해요, 못 해요. 안 했어요, 못 했어요. 안 할 거예요, 못 할 거예요. 공부하다, 勉強する. 공부 안 해요, 공부 못 해요. 공부 안 했어요, 공부 못 했어요. 공부 안 할 거예요, 공부 못 할 거예요. 전화하다, 電話する. 전화 안 해요, 전화 못 해요. 전화 안 했어요, 전화 못 했어요. 전화 안 할 거예요, 전화 못 할 거예요. 말하다, 言う. 말 안 해요, 말 못 해요. 말 안 했어요, 말 못 했어요. 말 안 할 거예요, 말 못 할 거예요. 출발하다, 出発する. 출발 안 해요, 출발 못 해요. 출발 안 했어요, 출발 못 했어요. 출발 안 할 거예요, 출발 못 할 거예요. 도착하다, 到着する. 도착 안 해요, 도착 못 해요. 도착 안 했어요, 도착 못 했어요. 도착 안 할 거예요, 도착 못 할 거예요. 생각하다, 考える. 생각 안 해요, 생각 못 해요. 생각 안 했어요, 생각 못 했어요. 생각 안 할 거예요,
생각 못할 거예요. 못の後ろに母音が来た場合は、ティグの音で連音化されます。오다、来る。안 와요、못 와요、안 왔어요、못 왔어요、안 올 거예요、못 올 거예요。오르다、上がる。안 올라요、못 올라요、안 올랐어요、못 올랐어요、안 오를 거예요、못 오를 거예요。あんた、座る。안 앉아요、못 앉아요、안 앉았어요、못 앉았어요、안 앉을 거예요、못 앉을 거예요。알아보다、調べる、見分ける。안 알아봐요、못 알아봐요、안 알아봤어요、못 알아봤어요. 안 알아볼 거예요. 못 알아볼 거예요. 알아듣다, 聞き分ける。こちらの単語はもだけで否定形を表現する場合がほとんどです。よく使う単語ですので、先ほどのアラボダと一緒にもう一度練習してみましょう。못 알아봐요、못 알아들어요、못 알아봤어요, 못 알아들었어요, 못 알아볼 거예요, 못 알아들을 거예요。韓国語が聞き取れませんでしたという時に못 알아들었어요とよく使います。母音の中でもいの文字と連結する場合は2音の挿入が入り、にもしくはディと2通りの発音があります。입다、着る。안 입어요、못 입어요、못 입어요、안 입었어요、못 입었어요、못 입었어요、안 입을 거예요、못 입을 거예요、못 입을 거예요。읽다、読む。안 읽어요、못 읽어요、못 읽어요、안 읽었어요、못 읽었어요、못 읽었어요、안 읽을 거예요、못 읽을 거예요、못 읽을 거예요。읽다、忘れる。안 잊어요、못 잊어요、못 잊어요、안 잊었어요、못 잊었어요、못 잊었어요、안 잊을 거예요、못 잊을 거예요、못 잊을 거예요。일어나다、起き上がる。안 일어나요、못 일어나요、못 일어나요、안 일어났어요、못 일어났어요、못 일어났어요。안 일어날 거예요、못 일어날 거예요、못 일어날 거예요。안、もの後ろに激音や濃音の子音が来た場合は変化がありません。ただ、乗る。안 타요, 못 타요. 안 탔어요, 못 탔어요. 안 탈 거예요, 못 탈 거예요. 찾다, 探す。안 찾아요, 못 찾아요. 안 찾았어요, 못 찾았어요. 안 찾을 거예요, 못 찾을 거예요。쓰다、書く、使う、かぶる。안 써요, 못 써요. 안 썼어요, 못 썼어요. 안 쓸 거예요, 못 쓸 거예요。찍다、写す。
안 찍어요. 못 찍어요. 안 찍었어요. 못 찍었어요. 안 찍을 거예요. 못 찍을 거예요. 本日は韓国語の否定形あんともがうまく言えるようになる聞き流し練習動画を紹介しました。韓国語ってうまく話せたら楽しいけど、その裏にはちょっと地味で面白くない練習がたくさんありますよね。今回のような繰り返し練習もまるでスポーツの素振りや楽器の基礎練習みたいなものです。すぐに上達を実感できなくても確実に力になっていきます。そうやって積み上げた努力の先には通じた、聞き取れた、話せたという喜びが待っています。語学は準備した人にだけ見える景色があります。あなたの韓国語の世界、これからももっともっと広がっていくので自分を信じてくださいね。概要欄では初心者向けのオンラインスクールをご紹介しております。韓国語を基礎から学んでみたいという方はぜひチェックをしてみてください。期間限定で無料の個別相談会も行っておりますので、うまく利用してみてください。今回の動画が役に立ったと思えたら、いいねやコメント欄でお知らせくださると私の励みにもなります。よければチャンネル登録もぜひお願いします。皆さんの韓国語ライフをいつも応援しています。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。여러분 감사합니다。또 봐요。